どうもこんにちは、ギーキンボックスの坂です。みんな、ジャズベースは好きかい？僕は大好きです。ということで、GIB では多くのジャズベース扱っているんですけれども、今一押しなのがスイングギターズのジャズデラックスです。スイングギターズは GIB が日本への輸入とクオリティコントロールを手掛けているブランドなんですけれども、10万円台とリーズナブルな価格なんですけれども、とても質が高いということで一押ししております。価格がね、リーズナブルな部分があるので、やっぱりコストパフォーマンスみたいなところ注目されがちなんですけれども、実際のところ非常に質が高いよなと僕は本当に思っていて、これがプロに通用するほどに質が高いのかということで、本日お呼びしたのが森田門大先輩です。チャス先輩、ありがとうございます。とんでもないです。ありがとうございます。ちょっと軽く自己紹介をいただけましたら。ベーシスト森田門と申します。普段は、久保田敏信さんとか、ドーウェルマンフィニティとか、サポートさせていただきながら、バンド活動も結構精力的に頑張ってて、活動しております。森田門です。ジャズベースといえば。そうはい。ジャズベース以外聴いてるとこあんまり見ないです。ああ、マジか。でも、そうね、十数本持ってるうち、1本以外は全部ジャズやかも。そうか、じゃないです。ほぼジャズで。タモンさん、僕が知ってる中で一番細かい方で。そうね。研究もすごいしてるし。いやいやいや。はい。そのタモンさんに通用するんであれば、もう全世界通用するでしょう。ということで、本日はトッププロ森田門先輩にスイングギターズ弾いてもらおうという企画でございます。お願いします。はい。ということで、本日もよろしくお願いします。まずスイングギターズどんなブランドなのかっていうところなんですけれども、これ韓国ブランドなんですよ。で、彼らは韓国とか中国とかインドネシアとか、いろんなところで製造を行っていて、OEM もよくやってるんですけど、オリジナルブランドとして出しているのがスイングギターズなんですよね。はい。今回用意したのはインドネシア製のものですね。はい。最近、サイヤーとかもインドネシア製ですけど、結構物いいですよね。いや、インドネシア製結構触る機会あるんですけど、楽器屋とかで。結構物しっかりしてますよ。してます。はい。素晴らしい。これも本当に素晴らしいし。これも15万円ほどのベースなんですけれども。15万円やと思えへんな。そうですよね。はい。で、インドネシアももっと安いものもあるんですけれども、インドネシアの中では割といい値段の。はい。なるほど。やっぱそれだけの質があるなというふうには感じますね。インドネシアって言っても様々ですから。例えばPRS の SE とかもインドネシアですし、アイバニーズなんかも作ってるし、ヤマハなんかもインドネシアで作ってますよね。はい。インドネシアめちゃくちゃ暑いんですよね、今。はい。今回見ていきたいのがジャズデラックスというモデルなんですけれども、タモさんに弾いていただいているのが5弦のモデルで、最近新しく4弦も入れたんですよ。ちょっとさっき弾いていただきましたけど、4弦どうでした？ 4 弦の方がベースらしい音はしてるっちゃしてる印象は正直持ちました。はい。もうそれってでも全ベース共通で4弦と5弦同じものがあったら4弦の方がなる楽器の音は。全く別物と思っててもいいんだけど、他ブランドより大差は少ないかも。4弦と5弦の大差が。だからどっちもクオリティが高いんやろうなと思うんですけど。がっかりする部分があまりないですよね。これないね。はい。で、俺びっくりしたのが、必ずプレック調整をするんですね。自分が弾く前にプレックに突っ込んですり合わせをするんですけど、これまさかのすり合わせいらずで調整できた。なるほど。スキャンだけして。そう。全然いいじゃんって感じだったんですね。で、自分の好きな原稿合わせて、自分結構スタイル低いんで、自分のセッティングにするとバズるんですけど、これまさかのバズなし。ちなみに原稿何ミリでやってるんですか？原稿？はい。いやいや、いいよ、全然言うけど、また細かいとか言うからさ。いや、言います。求めてるんですもん。1弦12フレが 1.6 ミリ。4弦の12フレが 2.3 ミリにするように、ロー B を合わせるのね。で、プレックでそれは。なぜかというと、1弦から4弦、1.6 から 2.3 っていうのが、俺の4弦ベースの数値なの。で、それと同じ感覚で5弦を弾きたいから、1と4は 1.6、2.3 になるように、ロービーを合わせていく。なぜかというと、その真ん中は指板の R によって弦高が変わるんで、普通は1弦と5弦を設定して調節するんだけど、俺の場合は逆に1弦と4弦が 2.3 になるようにロービーを調整してくださいって言って、やってます。4弦基準だってことですよね。そうです。でも、よかった。0.1 ミリ単位でよかったです。
これもう 0.05 まで来るかなと思ったんですけど。それは試したことあります。ですよね。もう絶対。あります。もうでも、調整する側がくじけそうだなと思いますけどね。多分くじけてるかも。いやもう絶対数字で把握してると思いましたから。そうそうそう。もっといろいろあるんでしょうけどね。割愛します。まあまあそうね。でも今度なんかプレックの動画作るときにお願いしたいです。あ、いいね。はい。この間兵庫入れたんですけど。兵庫でしょ？はい。ちょっとまた後でお話ししましょう。OK。はい。ジャズデラックスっていうモデルなんですけれども、カラーは非常に特徴的で、こういう塗りつぶしのソリッドカラーもかなりキラキラめの。キラキラやな。そうですね。こんだけフレークしたラメラメ。興味なかなか見ない。そうなんですよ。ちょっと派手なんですよ、このブランド。俺は大好き系やけどね、派手なの。そうですよね。サンバーストなんか一本も持ってないもん、俺ベース。ああ、そうですか。そんなことあります？じゃあ知らんけど、たまたまやけど、俺のジャズベ全部サンバースト以外や。キャンディアップルとか、ブラックが多い。はいはいはい。金色っていうのは初めてやけどね。はい。俺でも多分、申し訳ないけど、これ似合う自信あるよ。はい。はいとか言って。だって、見て、なんか何も言ってないのに合わせてきていただいたというか。いや、これ普段通りなんですよ。あ、そうですか。普段着ちゃうよ。ライブ着。はい、わかりますよ。これちょっとね、普段着で歩いてたらちょっとおかしい。はい。ライブこれでやってんだけど、もうこれ持ってたら違和感なくない？そうですよね。でしょ？森ガールみたいな子がこれ持ってたらちょっと変ですけど。ちょっと何言ってるかわからへんけど。タモさんも似合いますよね。はい。ありがとうございます。すごいいいなと思います。シースルカラーもございまして、そっちはエキゾチックと使っていると。フェンダー基準で作ってる感じではないんですよね。音的にもそうですよね。見た目からもこのブランドのコンセプトがよく見えるブランドかなというふうに思いますね。はい。ボディはアルダーが基本になっています。チェンバードですね。これチェンバードなんや。そうです、チェンバードです。あ、それは知らんかった。アルダーのメープルのチェンバード。珍しいね、それ。そうですね。多くの人がやってるわけではないですけど、インドネシアってその木材をこう潤沢に選べるわけではないので、その重量をコントロールするっていうところで、チェンバードよくやってるところがありますね。でも結果悪くないなと思いました。トップ材がある場合はね、メイプルトップだったりするんですけれども、基本はやっぱりアルダーの音で作ってると。メイプル指板のメイプルネックだと。なんか変に変わった木材を使ってたり、こう、例えばネックが3ピースになってたりっていうことがないので、グロスなのもいいっすよね、ネックが。俺グロスが好きなのよ。僕も好きです。なんでなんやろな。わかんないです。テカッとしてて。見た目も好きやけど、俺は一番弾き心地かな。なんか、サテンのサラサラしたやつ、なんかあんまこう、ベースを弾いてる感覚になんない。ちゃんとグロスで、なんかこう、グリップしてる感じが、俺は好きで。見た目もいいし。いいっすよね。なんかサテン多いんですよ、最近。わかるよ。はい。めっちゃ多いし、それなりの理由はあるんだろうけど、俺はもう昔からやっぱグロスのベースに慣れてるから、やっぱりこれがしっくりくる。僕もこことても好きなポイントですね。まあサテンの方が安く作れるとは思うんですけれども。やっぱそういうことなんね。はい。磨かなくていいので。でもここはなんかしっかりやってていいなと思いました。バインディングがついててブロックインでもついてると。まあ、やっぱりそのブランドのコンセプトを示すようなルックスになってますね。電気周り見ていきたいんですけれども、ピックアップハムキャンセルタイプなんですよ。はい。韓国のテスラ社製ということで。テスラね。科学者の名前ね、テスラ。へー。韓国人ですか？韓国人じゃないですね。あ、そうですよね。ニコラス・テスラですか？絶対違いますよね。キム・テスラさんとかじゃないですもんね。絶対違うな。やったらちょっとおもろいけどな。そうですね。キムさん。じゃあまあわかんないですけどね。確かに。はい。まあハムキャンセルだということで、サドスキーとか、菊池ギターズとも近しいようなスペックかなというふうに思います。チェンバードですしね。はい。プリアンプオリジナルになっていて、ノブ多く見えるんですけど、ベーシスト的には特に困らないですよね。困りますか？逆に一発決めちゃえば全然多いように見えるけど、必要なものしかないっていう。あ、そうですよね。僕も思います。多分ギタリストとかはアレルギー出ちゃうと思うんですけど。ああ、なるほどね。中身ちょっと言っていくと、いますか？ボリュームとパッシブのトーン。下がパッシブ。そうです。で、次がバランサー、トレブル、ローミッド、ハイミッドのスタック、そしてベースと。4バンドの EQ とボリュームバランサートーンっていう形ですね。アクティブパッシブも切り替えられますと。過不足ない。むしろアクティブもパッシブもどっちも使えるちゃんとした語源ベースって感じ。ですよね。僕このプリアンプ結構好みですね。いいね、これね。はい。結構好き。嫌味がない。そうっすね。はい。玄関ピッチが19ミリと。若干昨今の語源ベースの中でちょい広めやね。そうですね。広めです。もうちょっと狭めるパターンも多いですし、そっちの方が弾きやすいっていう方もいると思うんですけれども、4弦ベース基準の人は割と19ミリ選ばれる方多いかなと思います。特にスラップしたい人。そうね。指が入りやすいっていうのもあるし。だけど、これね、あんまり19って言われても、
違和感ないかも。はいはい。なぜかというと、なんか、ここがちょっと細いよ、ね。あ、そうなんですよ。ナット44ミリなんです。そうよね。普通の人44とか言われても、分からへん。何度も言ってない。絶対分からへん。絶対分からへん。ちょっと細めで46とかに設定されることがありますね。44は結構細いです。多分、ここが細いおかげで、19ミリのちょい幅広な感じが緩和されてる気がする。俺は、普段18ミリピッチのベースばっかり使ってるんで、5弦ベース。はい、4弦ベースは20ミリピッチにしちゃうんだけど、はい、これはいつも弾いてる5弦ベースの18ミリピッチに近い感じに弾けてるから、で、なんでなんやろうと思ったら、やっぱりここがやっぱちょっと細めなんで、相対的に多分そう感じてるんだと思う。はいはいはい。非常に弾きやすい。スラップも全然、全然弾きやすいから、いい感じだと思います。ありがとうございます。だから普段フェンダーたくさん弾いてるタモンさんでも、まあ違和感は特にないという感じですね。全然なかった。とても良かったです。っていうのがスペック面なんですけれども、実際これお預けして弾いていただいてますけど、ちょっとどんな感じですか？いや、俺はね、今パッシブで使ってるね。あ、さっき聞きましたけど意外と良かったです。良かった。はい。この見た目で、この内容でっていうベースって、比較的プリアンプとピックアップが鳴ってますみたいな。はいはい。シャイン、バゲー、ボーンみたいな。わかります、わかります。いうベースが多いじゃないですか。で、まあ多分そうなんだろうなって、サガちゃんからメール来た時に、写真を見て思ったの。ところがどっこい、これしっかりボディ振動もすごいするんやけど、で、ネックも、しっかり鳴ってんのね。っていうことはすなわち、パッシブですごい鳴るベースやなっていう印象があって、自分がいつも弾いてる環境で自分のパッシブ5弦ベースと弾き比べたりしたんやけど、全然パッシブ良くて。アクティブでブーストしてももちろんいいんだけど、俺はパッシブで使わせてもらってます。いいっすね。僕もそれちょっと意外で、特にハムキャンセルタイプのピックアップでパッシブってそんなやっぱいい印象なくて。わかる。なんか綺麗にまとめたものをプリアンプでうまく加工して、そしたらやっぱり再現性が高いというか、どんなベースでも音してくれるんですよね。でもこれはなんかパッシブでもすごく良かったので。そう。ボディがさ、裏ですげえ鳴ってんのよ。ドーンドーンって。みんなピックアップが弦の振動を拾って音にしてるって言ってるけど、やっぱり俺はボディなりとかネックなりも絶対影響してると思う。ありますあります。なので、この楽器は非常に生鳴りが優秀で、すなわちパッシブでもちゃんと鳴る5弦ベースって俺は思う。印象を受けてます。はい。みんな気になると思うのがロー B だと思うんですけど、B 弦はなんか印象ありますか？綺麗なんですけど、ここに俺はテープ貼ってて、これなぜかっていうと俺は結構ね、ピックアップと弦の距離が狭い方が好きなの、音が。出力も高いし。僕も好きっす。なんだけど、結構タッチが強いので割れるんですよ。チップノイズっていうか、パシンみたいな音がするんで、これ貼らせてもらってるんですけど、こういうの貼ると結構ね、音変になることが多いんやけど、あんまり影響ないかな。印象悪くなさそうですね。全然。で、多分これ外すともっとクリアに聞こえてくるんだけど、5弦ベースでロー B の鳴りが大事なんて、どこかっていうと、1、2、3、4、5ってしっかり音が繋がっていってるかどうかが大事で、ロー B だけ鳴ってなくてももちろんあかんし、ロー B だけ鳴りすぎててもよくないし、それだと結局4弦ベース弾くってなるけど、5弦ベースを弾く理由はロー B の弦の D とか C シャープとかがいるから持つわけ。ですね。その中で1、2、3、4の4弦とロー B の音のつながりがいいか悪いかが非常に重要なポイントで、そこが全然これはクリアしてるかなっていう印象。5弦の話をするとやっぱりロー B の話ばっかりしがちなんですけど、実は E 弦がちゃんと気持ちよくなるかどうかみたいな。あと G がなんかこう気持ちよくこう、パコーンってなるかみたいな。ありますよね。そうやね。で、そことロー B がいかにつながりがいいか、接点が良い方向でされてるかが大事だから、そこはね、すごいクリアしてると思う。ああ、よかったです。さっきプレックで特にすり合わせする必要がなかったっていうところありましたけど、これもすごくいいポイントで。それなかなかないよ。俺初かも。あ、本当ですか？中古楽器が俺多いのに買ってるのは新品じゃなくて。だからっていうのもあんねんけど、大体早起きしてるよね。それをまあ、クリアするために削る。っていうことをもう、ここ10年ぐらい、某なんちゃらエリートさん。いや、てか別にたくさんでいいんだ。スリークエリートさんね。みんな大好きスリークエリートさんに、ここ10何年預けに行ってますけど、スリークエリートに持っていく前に自分で弾いてて、で、自分で結構原稿調整ある程度して弾いてたら、あれこれすり合わせしてあるかなプレックでって感じる印象があったのね。スリークエリート広瀬さんに持って行って、すり合わせしてませんって言ったら、これは一応すり合わせはプレックではされてないようですけど、プレックですり合わせせずに調整だけで使えそうですねっていう回答をやって、
て、素晴らしいですね。多分それ初かも、持ってったベースの中で。これだけがそうなのか分かんないよ。はいはいはい。全部がそうなのかは分かんないけど、これに関してはそうでした。ああ、よかったです、とても。はい。僕たちも、万全のものをこう厳選して送ったわけじゃないので、はい。なんで、そういったことが言っていただけて非常に良かったかなと思います。それらのクオリティが同じだといいよね。そうっすね、そうっすね。ちょっと後でいっぱい弾いてみましょう。わかりました。はい。っていう感じのスイングギターズのジャズデラックスなんですけれども、実際どんな音がするのか皆さん一番気になると思いますから、先輩に弾いてもらおうかなと。任せてください。ありがとうございます。5弦モデルも4弦モデルもどちらもがっちり弾いてもらおうかなというふうに思いますので、みんなでチェックしていきましょう。
ということで、聞いていただきました。いかがでしたでしょうか？先輩ありがとうございます。とんでもないです。はい。もう、一番先輩、トッププロ。全員に言ってんじゃろ。ベーシスト全員に。だってもうそれはもうみんなそうなんだもんだって。あれでも実際のところやっぱり、そういう関係の人しか呼べないんですよね。はい。だからなんかやっぱりね、そうなっちゃうんですけど、でも毎回なんか僕は横で聞いてて、超最高って思いますもん。だってライブみたいなもんじゃないですか。まあまあまあ。もう、はい。だからすごく嬉しいです。聞きましたけど、パッシブもいいなと思いました。ね、そうでしょ？はい。すごく良かったです。なんか楽器の音がしてる。はい。で、アクティブの時も EQ ちょっとプッシュして弾いてもくれましたけど、満たされている感じというか、アクティブらしさがあって、結構みんな好きな感じかなと思いますけどね。俺は基本フラットからフルテンの位置までの間ぐらいまでブーストしてみました。10ブースト、10カットやとすると5ブーストぐらい。で、ミドルも5ブーストぐらい、トレブルも5ブーストぐらいで、フリケンシがちょっと上げたかな。ミドルのフリケンシ。まあ下が400で上が 2K やったっけ？そうです、そうです。はい。地形あたりからその辺あたりのちょっと高いミドルに周波数合わせてブーストしてみました。はいはい。足元にはいつも使っているアルビットの A1FD Pro があります。それをつないでユニバーサルオーディオのインターフェースで録音している形ですね。基本もう超ドライです。はい。でも取り音すごい良くて、ちょっとここら辺は皆さんにジャッジしていただければなというふうに思いますね。触れたいのが価格ですよね。10万円台の中盤でこれぐらいのクオリティ出せるところ、あんまり多くないとは思いますね。GIB からの直接の販売だからある程度値段が抑えられてるってところありますから、今後このような形もうちょっとね主流になっていくかなと僕は思ってます。ヘックスとかサイヤーとかと同様にインドネシア製の楽器すごくいいなというふうに思いますから、引き続き注目していきたいなと思いますね。たくさん弾いて意見いただきたいです。いやこれ期待の新星になると思います。はい、すごくいいですね。ベースモッドとかサイヤー使ってる子多いじゃないですか。はい、これもそういう一本になればいいなと俺は思ってるというか。全く同意です。はい。こちらの詳細については概要欄についている URL からチェックしてみてください。ということで本編終わり。タモンさんありがとうございます。チャス。ありがとうございます。この前GIB 兵庫にプレック入れたんですよ。知ってる。聞いた噂に。あんな高いの。まあするやん。すっごい。あんな高いもん。びっくりしました。どこに向かってるんですかあなたは。でもやってみたかったんですよ。あれやってみたくないですか？自分がそういう店長だやとしたら。はい。やってみたいっていうか、できるなら、自分が楽器の店長さんやったら、プレックした上で売ってあげたいって思うから。そうですよね。はい、完璧やもん、プレック。はい。広瀬さんに講習してもらって、彼の言ってることはもう全部僕腑に落ちちゃうんですよね。坂ちゃんが受けたの？僕も受けました。そうなんや。はい。僕が上京したての18歳か19歳の時にサドースキーのメトロライン買って、でそれを3クエリットに持ってって、18、9のガキンチョにいっぱい教えてくれたんですよ。そうやな、わかるわかる。何でも教えてくれるんですよね。何にも隠さないです。僕はそこでたくさん学んで、それで GIB ずっとやってきたんですけど、その時の知識で。またなんかこうアップデートされたような。はい。いや、すごい嬉しいなと思いました。あんな善人な方、珍しいよね。いないですよ。どの業種含めて。いないです、いないです。見たことないです。あんな善人で努力家な方っていうのは、それが実を結んでるっていう方。本当です、本当です。そうそう。努力してるし、善人やし、結果が出てるしっていう方って、僕はもう広瀬さんと坂ちゃんぐらいしか知らない。すいません。全然、とんでない、とんでない。僕、嘘つかないんで。いやいや、嬉しいです。本当に嬉しいです。ありがとうございます。ちょっと僕も広瀬さん目指して頑張っていきたいなっていうふうに思ってます。この前、タモンさんがベースいっぱい持ってきたって聞きましたよ。何つってたんだっけ？いや、もう、12本でしたっけ？よく持ってきましたねっていうか、それだって1日で終わんなくないですか？12本やから、もちろん調整の時間も長いし、折れそうになんねんけど、もっとそんな前に、家から車に運ぶだけで俺くじけそうやったから。いや、本当ですよね。何してんだろ俺とか思いながら。すごい。ちょっとツアーが今後控えてるんで、調整整えたいベースとかが多かったので、季節的にネック動きやすいじゃないですか、今。湿気が多かったり、低くなりすぎたり。それで直したいなって集めた12本ぐらいになりました。ああ、揃えるのがいいですよね、そのデータで見てちゃんと。俺はね、そうね、ピックアップの高さの調整結構大事じゃないですか。でそこって、やっぱその原稿とかネックの状態が一番ベストな状態でしてあげないと、毎回変わっちゃうっていうかさ、嫌なんで、ネックと原稿がジャストな状態でピックアップ調整してあげるっていうのが俺のやりたい調整内容なので、本当に3クエリットさんにお世話になっております。いやー、もう超大先輩。
嬉しいっす。プレック入れられて。すごいね。なんかでも、関西にプレックはどこかあるの？他に。ハイエンドミュージックっていう、インフィニットってブランドがあるんですけど、はい、そこの八田さんっていう方が入れてたり、あと、黒沢楽器の梅田にもありましたね。なんかチューンはちょっとやめちゃうんじゃないかなみたいな噂でしたけど。兵庫のギークインボックスに行けばお店でやってもらえるの？やれます。ああ、いいね。やります。あ、いい。それめっちゃいいやん。通販でベース買うときって不安じゃないですか。漠然と。それがなんかデータとしてプレック活用できるのはすごいなと思ってて。売り物全部やんの？売り物にちょっと全部は多分無理で、ちょっとお金もらわなきゃいけないんですけど、それやったらプレックでデータ残してやりますよっていう。でもしその時に弾き心地良かったら2年後に再現もできるわけですし。僕ちょっと思ったのが、ジョン・イングリッシュとか、ジェイソン・スミスとかレジェンドいるじゃないですか。レジェンドの弾き心地好きだったら、それデータあればやれますよって。まあいいと思いますし、もしかしたらタモンさんと同じセッティングにしてください。いいっすよ。いいんやけどさ。タモンさんシグネチャーセッティング。シグネチャーセッティング初めて聞いたわ。1.6 ミリ。からの 2.3 のハテナやからな。そうです。はい。権利確保しましょう。わかりました。はい。そうしましょう。いただきましょう。みたいなことも可能なのがプレック。まあそうね。あともちろんね、使う人が大事なので、ピロスさんにしっかり学んでやりたいなというふうに思いますけど。それめっちゃ大事だと思うんで。本当ですよね。なんかそんな風に活用していきたいなっていうふうに思ってますので、よろしければね、GIB でベース買うときはぜひ一緒にプレック頼んでみてください。ということで GIB なんですけれども、最近は3店舗あります。GIB 横浜、GIB 兵庫、GIB ソウルと、はい、この3店舗あります。そして系列店でギターアウトレット横浜というものとギターショップトニックとあります。はい、やってるね。やってます。面白いです。はい。ソウルも来てください、今度。行くわ。はい。プライベートで旅行として行くわ。ぜひぜひ鍋食べ行きましょう。行こう。美味しいから。ちょっと案内して。もちろん。お願いします。だから日本にいる時よりもいろんな方来てくれます。ソウル。はい。嬉しいっす。ぜひぜひ。ありがとうございます。タモンさんのソーシャルメディア情報を概要欄に載っけておきますので、そちらもね、チェックしてみてください。と、GIB ではベースギークカレッジっていうオンラインコミュニティとかもやっているのでね、そちらも幅広くチェックしてみてもらえればなと思います。そしてね、最近ショート動画たくさんやっているんですけれども、面白いと思いますから、ぜひチェックしてみてください。Twitter、YouTube、Instagram、Facebook、TikTok など各種ソーシャルメディアありますので、さらーっとチェックしていただければなと思います。ということで、最後までご視聴いただいてありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。タモン先輩ありがとうございます。こちらこそ。ありがとうございました。